るかさんは、もともとアナウンサーで、最初の、主人が総理だった時に我が家に来ていただいてインタビューをしていただいたのが出会いでした。本当に、素敵なアナウンサーで、私は、憧れるような思いで、拝見しておりましたけれども、それが立派な、国会議員となり、大臣となり、この国のために活躍をされておられる姿、今も主人はきっとどこかで、頑張れよというふうに、応援をしていると思いますけれども、これからますますぜひご活躍いただきますように、皆さんの手で、一票一票、積み重ねていただきまして、27日には国政の場に送り出していただきますように、心よりお願いを申し上げるところでございます。本当に素晴らしい候補だと、私は確信をしております。どうかよろしくお願いいたします。ありがとうございました。皆様、夕方時のお忙しい時間帯、この不動通りにお集まりをいただきまして誠にありがとうございます。今日は選挙戦2日目です。そして今日は安倍昭恵様においでをいただきました。私、実は17年前、アナウンサーだった時にお宅にお邪魔をして、安倍家の勝ち飯、選挙の時に勝つぞという気を入れて食べるご飯なんでしょう、こういうお話をインタビューをさせていただきました。そしてその頃は考えもしなかったんですが、その後安倍先生からお声をかけていただきまして、参議院議員として東京選挙区に挑戦をしました。以来17年間、いつも安倍先生のお姿を見て、そして広い懐と高い視野と、そして何よりも温かい心にご指導をいただきながら政治家を務めてまいりました。本当に失われた30年、厳しい厳しい時間を、このように未来に希望が持てる日本にしてくださったのは安倍先生だと思います。本当にこんなに安倍先生がいないことが悲しく思える時はありません。私も信じられないような思いですが、きっと奥様の方がお辛い思いをされているだろうと思って、私実は全然諦めずにあまりそのようなお話をしたことがありませんで、環境大臣の時は富山まで運んでいただいて、一緒に、富山からサーキュラーエコノミー、資源が循環する社会を作って環境を守るために温暖化対策も自然を生かしてやりましょう、そんなことを一緒にお話をさせていただいて、今それが日本の政策の柱になっております。私自身本当に厳しい選挙を戦っております。皆様には政治資金の問題で本当にご不信を大きく招いたことに心からお詫びを申し上げたいと思います。私自身に個人の口座での資金の管理や、あるいは使途不明金というものはありませんけれども、組織あるいは組織の中で私自身がこの不透明な金の流れに早く気がついてそれを正すことができなかったこと、本当に申し訳なく思っております。ましてもや後になって知ったことですが、安倍先生がこれを正そうとされていたその道半ばで私たちがきちんとその後を継ぐことができなかった、本当に悔しい思いです。何としてもこの組織の論理に負けない正しい道を行く者が正しい道を進める政治を私は改めてここから作り直していきたい、そういう思いで天におられる安倍先生にありがとうございます。お誓いを申し上げてこの選挙戦に臨みました。私たちは真摯な反省の中からしっかり政治を作り直していく、政治家が変わる、政治を変えていく、それをお誓いする選挙だと思っております。そしてこれからも不断の努力を重ね、国民の信頼を取り戻す、そのことを前提として私は安倍総理が目指そうとした世界の真ん中で輝く日本、世界の真ん中で輝く日本をもう一度取り戻したいと思います。ウクライナの戦争まだ続いております。コロナで寸断されたサプライチェーン、デジタル化の遅れ、日本の実は本当にこの経済の繁栄は脆弱な基盤の上にあったなどということが明らかになりました。一つ一つ私たちはそれを乗り越える努力をしてまいりました。国が主導して半導体の工場を作りました。ようやくこの年末
札幌の一つにあるラピダスの工場は半導体の出荷を始めます。熊本の TSMC はまだあと3年かかります。私たちの経常成長はアベノミクスを続けてきたことによってようやくその糸口を見つけて、私は日本の経済はここからが正念場だと思います。これから経済政策、安定した経済成長を実現するために私たちは賃上げと投資をしっかり支えていきます。そして日本で育つ若い人たちがこの国に未来はある、そうやって新しい挑戦をこの国でしてくれる国を私作りたいんです。もう一度世界の中に輝